はい、本日のスモークの材料、チーズとベーコンとウインナーです。こちらをね、スモークしていきたいと思います。はい、ではね、こちらに並べていきます。いや、ベーコンが立てるか一つ。立ててもきついかな。こっちにするか。よし。はい、今日はこちらのリンゴチップ、こちらの方を使いたいと思います。はい、いい感じに出来上がりました。ウインナーチーズはね、ちょっと早めにすでに取ってあります。チーズ溶けちゃうのでね。よいしょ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 。はい。こんな感じ。はい、本日のですね、おつまみ、チーズスモーク、ベーコンスモーク、ウインナーのスモークです。こんな感じで出来上がりました。いい感じ。いい感じね。折れてはみ出た木がおっかなくてさ。よいしょ。この先まだ入ってんの。入ってる。お疲れ。はい、お疲れ様です。いただきます。うまっ。いいウインナーはうまい。落とす気しかしない。でもだいぶちょっとしなくなっちゃった。でもすごいジューシー。本当だ、パリッとはしてない。でも香りすげえついてる。リンゴ？リンゴ。なんかリンゴ感ゼロ。言われないとわかんない。言われてもわかんない。うまっ。テーブルだけで判断できないよね。うまっ。やべえ。結構垂れるから気をつけないよ。肉汁が垂れる。豪快に燃やし始めたな。あとやつちっちゃくなっちゃった。火でかすぎた。進化してる。こんなぐらいでいい。ちょっともう一本乗せたいぐらい。よいしょ。だいぶね、どのぐらいの量でどのぐらい燃えるかが分かってきた。すげえかよ。
着替えるわ。どれベーコンしゃいや着替えられないことにベーコン絶対見えない。チーズが一番うまかった。出来たてだったかしら。ウインナー1本ずつさ、半分に切って縦に入れて切って挟む。長さ足りるか長さ長いぐらいかと思ったけど。違う違う長すぎるかないか斜めにこうスライスする。4分の1でもいいし、4分割してしこうか。それでも2枚ずつでしょ。あれ失敗した耳切ってこなかったね。それの明日見て、あれの大きさと合わない見ないと分かんないでしょ。多分耳入んない。でも少しはみ出た方がいいんじゃないの。入りきんないだって潰す入りきんないか。ダメなの。脇はくっつかない気がする。くっつくくっつくの分かんない。食えないよこれ。持って帰ってレンジでチンしないと。こういうことになった。ナイフできるでし無理やり立った。あ、うめえチーズ。ょ。ちょっとナイフでさくるべちょっと動かない。腹が出かってるさ。あんまチーズ一番な。うま怒っちゃったけど。どうすればいいの今度かもうちょっと細かいあるあともうちょっといいチーズの方がいいら。そういう感じなの。かもしれ分かんない。十分あるやん。今日熱使ったからな。こっちの方が難しそうだよ。じゃあバーナーでやったじゃん、木を直接燃やしてスモークだと温度がそんなに上がらないじなんか前そうやってた気がする。落ちた。ゃん。でも今日スモークチップだからバーナーでやったこっちの方がでもしっかり煙が出るな。ベーコン。ウインナー2本とベーコンこれ。1枚え？ベーコンも取っとこう。ベーコンはここ半分でいいかこれ半分に切ってそれから4つ取っとくか。で2枚で少しだね。な。いっぱい。まだみんな寝ないでしょ。
まだみんな寝ないでしょ。うん。すげえな、そこまで。うん、すごい。すごい確かに。でも誰もいない。あっちんち行って取ってくる。いや、どっちがだっていいんじゃん。あっち行った方が早いの。比べてください。いや、チーズがびっくりすることになった。2つ生きててよかった。うん。やっぱこういうのがあるから下にシート敷かないと芝生んとことかさ、ここは砂利だからまあいいけど、初めでやってたやつは知ってなかったね。結構でかいやつあれ灰が落ちないタイプのやつだね、俺見た。で。あ、そんなのあるの？ただこう受け皿みたいになってるだけのやつ。そんなのあんの？それじゃそれと届かない。なんせ手がビビってる。すごいパパ上着着てないね。うん、ポンプないよ。穴開いちゃうねえか。いつもね、真ん中にはでかいの入れてる。ついでにビールじゃない。ビールないと思ってびっくりしてる。レモン？グレープフルーツ。グレープフルーツがうまいな。グレープフルーツ来ない。私ら持ってくる食材欲張りすぎて半分でいい。入りきんねなんかあれもこれもやりたくなっちゃうんだよな。そうなんだ。あれなんかこいつ転がった。あれもこれもやりたくなるんだけどやりきれねえんだよな。やりきれないっていうか、お腹もいっぱいになっちゃう。もうお腹いっぱい。ほんとそれ。お腹いっぱい。こっちあと2本食べていいんだよ。お腹いっぱい。お腹いっぱいで今日はね、もうお腹いっぱいだよ僕。チーズとベーコン1個ぐらいでいい。チーズのシート1個もいらない。あ、酒のつま。これレンジでチンして食べたい。俺意外とねこっちも好きなんだよね。こっち？うん。もうさっきのね、うにょーっていうのもやばかったもん。これ好きと思ったもん。今日これ一番と思った。本当だよね、これ芝生の上でやったらええね、汚ねえな。ていうか芝生燃えてるよ今頃。そうだ、焦げちゃうから。切ったね、頭ピカピカだったと全然。